皆さんこんにちは、ゆいチャンネルです。急な気温の変化で周りで結構風が流行ってるんですけど、皆さん大丈夫ですか？はい、で今日のゆいチャンネルは、金曜日ゲストが、いるので土曜日から紹介していきたいと思います。土曜日はこちらです。じゃじゃん、マザーサポーテッドバイウームオータムスペシャルです。毎回大入りとなるこのモンスターパーティーマザーなんですけど、今回メインのゲストはミニログ孫海とのメンバーでもある、マーカスが、ノーバディホーム名義で、なんとオープントゥーラストの、DJ セットを行います。そしてDJ セットの中にライブっぽいことも盛り込んでくるかもという情報がありました。お楽しみに。そしてラウンジにはウームおなじみの、スリーピンバッグのクルーも、入っております。はい、それでは行きましょう。金曜日です。金曜日はこちらです。EDM ミュージックフェスティバル、です。で今回ゲストに、このイベントをプロデュースしている、ワンダー&クロックスのワンクロさんから、安田さんと、あとメインフロアで、プレイする DJ のマーサさん、TCPT の、DJ マーサさんと、あとビーハさんに来てもらってます。ちょっと人数が多いのでまず、マーサさんと安田さんから、来てもらいます。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いいたします。安田さんと、DJ のマーサさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。安田さん第 2回目ですけどね。はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。まず今回 のパーティーの見どころを教えてください。はい、EDM のミュージックフェスティバル、2015年ウームさんを舞台に、ほぼ毎月ペースでやらせていただいたんですが、その2015年のラストの開催となります。なんと、はい、でそれで今回は、マークパンサーさん、ダイシーダンスさん、今まで EDM ミュージックフェスにも何度も出ていただいた、はい、スノーで DJ の方に加え、あとホストを務める、フューチャーボーイズのライブあります。はい、はい、あと今回は、ロケットマン深川亮さんの、DJ の DJ プロジェクトです。はい、ウーム初もウームも初ありますね。はい、はい、注目。そうですね、すごい、ダンスミュージックとポップミュージック、うまくミックスされる方なので、おそらく多分幅広い方が楽しめる、チームだと思います。はい、ありがとうございます。そしてビーハス、あ、ビーハスね、マーサさん、ごめんなさい、はい、メインフロアで当日ね、プレイするんですけど、どんなプレイをしたいですか？はい、今回ですね、EDM ミュージックフェスティバルがですね、年内最後の、開催と、なりますので、私はですね、この、イベントを通してですね、1年間大変お世話になりましたので、最後の締めくくりとしてですね、EDM でがっつり浅い時間からですね、お客様を盛り上げていけたらと思っておりますので、皆さんぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。すごい、もう2人ともなんか完璧な練習通りのはい、じゃあありがとうございます。じゃあちょっとチェンジで次はビーハさんに来てもらいましょう。ちょっと男2人だと、ちょっと絵的なものがやっぱね、花が必要ですから、もうちゃんとした花が来ました。ビーハちゃんです。よろしくお願いします。今回ミドルラウンジでプレーなと思うんですけど、はい、見どころを教えてください。はい、そうですね、ミドルラウンジの方には、若手の DJ がたくさんいて、はい、でそれでそれぞれ自分たちが好きな音っていうのが違くて、でそれをその自分たちのメインとしてやってる DJ 陣なので、そのワンフロアでいろんな音が楽しめるっていうところが見どころです。はい、なるほど。そして女の子なんと3人ぐらい DJ すると聞いていて、はい、ちょっとこんなに可愛くもいるんで、ぜひ皆さんぜひ聞きに来てください。お願いします。そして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 この EDM ミュージックフェスティバル、はい、年内最後ですけど、はい、今年はその今登場いただいたお二人が所属する TCPT、あとプレイデシベル、はい、あと、プレイデシベルですね、はいはい、そういったサポート DJ にもいろいろ助けながらやってきたんですが、このイベントをもともと仕掛けた、はい、張本人である弊社ワンクロ代表の、はい、西村陽一の西村さん、はい、バースデーがちょっと直前ということで、
本人に内緒ですけど、まあ、ここで分かるっていうところで見てた、はい、見てくれてそうですね、なのであの、うん、誕生日の乾杯をしたいなと思っております、はい、なのであの DJ の方、関係者の方、うん、はい、たくさん、来ていただいてお祝いしていただけたら嬉しいです、うん、はい、皆さんで一緒に乾杯しましょう、はい、はい、じゃあそれでは今日はありがとうございます、ありがとうございます、それでは今週末もウームでお待ちしております、お待ちしております影から